しゃみを失敗する赤ちゃんが可愛すぎる。最近くしゃみをよく失敗する5ヶ月の子。はっはっは。はふー。とか。はっは。あー。とか可愛すぎる。その姿を見てニヤニヤする母ちゃんと目が合うと、ちょっと照れたような感じでニコッと返してくれる。毎日幸せだー。生まれたての妹にメロメロな姉と兄。2ヶ月女の子の赤さんがいるんだけど、とにかく可愛い。お兄ちゃんとお姉ちゃんがメロメロ。長男は、勉強が難しくても〇〇を思い出して頑張ってる。と話してくれ、長女は、〇〇がうちに来てくれて嬉しいです。とお手紙を書いていた。みんなの力になってくれている赤ちゃんってすごい。年が離れての妊娠で本当に悩んだけど、生まれてきてくれてありがとう。一生懸命頑張るよ。ずっと仲良しでいてね。